完全にドッキリです。すごい。じゃあ、愛子さん、恥ずかしい？じゃあ、冷蔵庫の中はまた開いてるよ。うわ、大荷物だね。おかえり、愛子さん。今日土曜日、1週間最後の日。お疲れ様。買い物行ってくれたのありがとう。これ突撃ルームツアー。タヒチのお宅訪問。ドッキリですね。完全にドッキリです。おかえり。じゃあまずは消毒、帰ってくるとまずもう今こういう時期なんでこう消毒とかいっぱい置いてある。まず手洗おうか。じゃあ OK。 じゃあちゃんとマスクしてるんだね。おかえり。忙しかった？この電気も撮影用についてるんで、はい、全部今日撮っちゃうからね。隠しどころないよ。俺も映っちゃってる鏡で。綺麗じゃないけど、掃除してないけど。それがなんか YouTube っぽくていいでしょ。すいません、やろうとしてました。完全にドッキリです。すごい。じゃあ愛子さん、恥ずかしい？その指差し棒を持ってもらって、じゃあ玄関からうちをツアーしてもらっていい？アイスクリームとか入ってる。じゃあまずアイスクリームを入れようか。いいね。消毒しなきゃいけない。消毒？姫ちゃんずっと待ってたもんな。ちょっとね、待ってよ。冷凍物だけ入れていい？今日の今からつまむピザはもう常温に出してあるからさ。でまた追加ピザ。あ、こういう作業もいいね。これはなんでこれ必要なの？誰が触ったかわからないから、買ってきたものとか、そういうことでね。から運んだものはこういうところに消毒。これ毎回やるよね、こういうことね。そうですね。ちょっと若干神経質なんで私が。まあまあでもやっぱり僕らもねコロナ移りたくないからさ。増えてるからね。そうだよ、これ大事よ。昨日236で今日何？まだ発表されてないけど、まあ増えてるね。お医者さんのお客さんが240何人だと思う。わ、また増えた。最近ずっと増えっぱなし。まあ増えてんだけど、不幸中の幸いその亡くなった方とかね、そういうのがまだないから、そのうちもしかしたら来ちゃうかもしれないけど、そういう時が全部服って感じだ。ちょっとアイスクリーム。アイスクリームが見つかる。でっかいお肉来ました。これはなんだろう。シエブルかな。ラムだね。あ、違う、ビーフだけど。多いね。これエコノミック。エコノミック入りました。今日どこ行ったの？今日はカルフール。あ、カルフール行ってくれたの？そう。ありがとう。ちょっとね、こういう洗剤とか、そういうものが買いたかったから、いつも行くシャンピオンだとちょっと高い。カルフールのが安い？安い。カルフールブランド。あ、はい。アイスクリームあった。アイスクリームあるか？来たよ。これ大事よ。アイスクリーム前ハーゲンダッツ買ったけどもう買えません。高いもん。高い。何アイス？バニラ？バニラ、ニュージーランドの。タヒチのバニラじゃないんだ。ニュージーランド。高いもん。あとこれあったよ。あ、イエーイ。ソーセージ。ちょっとお値段するけど美味しいよね。800円ぐらい。ちょっと冷凍だけやっていい？こういう何を買ったかっていうのも面白いかもしれない。そうね。それを今同時に喋ってもらおうかな。
しばらくなくて、多分日本でもあるよ。ある？売ってると思うんだけど、このフレーバーが好きでね。他のやつは好きじゃない。それ何？アルコール？これアルコール。フランス。最初のこれはもうダメなの？これはね、薬局で買いました。この辺りは？そういった。これ先に乾いちゃうとショックだからさ、だいぶ前に出した気がする。これエコバッグ？エコバッグ全部カルフールのもう歴代。これもよく買う冷凍インゲン。今日はもうちょっと恥ずかしいところも映しちゃうからね。お豆腐。大好きな豆腐。ハウスの豆腐。そう、でも多分アメリカなんで。メイドインユナイテッドステイツかね。冷凍だっけ？あ、USA。ゆめちゃんが待ち方見れたね。ふーっとなってたもんね。お？いつもありがとうね。前ものがマルシェ行ったり、におかまない親ってどういうことですか？おかまない親。店員さんがおかまなの？ほぼ？後でやった方がいいこれ。あと冷凍庫冷蔵庫ツアーもやるからね。そう恥ずかしい。いいからもうそういうのが YouTube っぽいの。いいの。そういうよそ行きしない YouTube だから。今日はやっちゃいましょう。 YouTube ですから初のルームツアーなんでね。はい、そういう、はい、いろいろ計算しない。はい、しました。はい。生活感を出すのが YouTube。はい、ごさん。大丈夫。Don't be shy. We show everything our life in Tahiti. Okay? It wasn't expected. Not at all. Crazy boyfriend. はーって言ってる。はい。急だもん。急なんだもん。はい。じゃあ玄関からいいもん。はい、じゃあ愛子さん。もう指差しスティックを今日は持ってもらって玄関からうちのすべてを紹介してもらいます。じゃあ帰ってきました。はい、お帰りなさい。いらっしゃいませ。今人が来てくれたのを想定してようこそ。では玄関から電源が入りました。教えてください。はい、靴いっぱい。結構おしゃれなとこ住んでんだけど、ここら辺ちょっとね、まあいいですか、余裕ができたら変えたいところね。プラスチッキーでね、これ今日投函工事で変えすみません、これ偽りのこのはい、偽りのそのです。これパタパタ、これよくタシにある空気をね。風がすごくここが抜けるから。防犯的にもいいよね。じゃあ今ちょっと一回閉めといて、はい。でこのやっぱりこのコロナの時期に入り口にはマスク、ポリネシア柄のマスクと消毒はマストだね。そうですね。そしてフワヒネ島、メイドインフワヒネ島の素晴らしいなかったよこれ。ウクレレを今日ちょっと置いてみました。はい。で入り口、これ間取りは日本でいうと2ベッドルーム。
そう実は新しいね、そうだね、まあ、完全に新築の話で、はい、でじゃあお手洗いゲスト全部で電気つけてあるからさ、いいよ、いいことね。でちょっとトイレもさ、せっかくちょっとまあまあ蓋閉めたからこうちょっとまあこんな感じでね、手洗えばついて汁を基調にした、はい、今のコメントとかなんか本当突撃っぽいよね。恥ずかしい。で次行く隣が大丈夫、電気ももうつけてあるからさ、もう恥ずかしいとか今日なしで、これは YouTube だからランドリールーム大変なことになってますね。はい、もうなんか掃除道具とかまあもういろんなものがサーフボードとか、はいはい、洗濯機もここにありますということで、はいで次は手洗った、はい、バスルーム、はい、なんか案内してもらっていい？これ便利だよね。鏡で映ってる。はい、これ全然今日撮影があることを意識してない。やめてください。やめてください。でシャワー？はい。このシャワーすごいです、好きよ。シャワーノズルとこれが俺すごく気に入ってる。これやっぱ上からこう滝のように、これ名前があると思うんだけど、一回も使ってない。使ってください。はい。そしてでまあじゃあサラモン。はい。あ、光がこれ姫。あ、うちのワンちゃん姫ちゃん。何歳？9歳？今朝になりました。こんにちは。ここでジェルマットで買い物としてご飯とお水。サロン、フランス語で言うとサロン、結構日本語で言うと今広くて光もリビングね、リビングダイニング、すごくキッチン、これやっぱ設計が新しいからこの広い窓とかキッチンとかいいよね。好きなのはやっぱりこのフローリングがテラスまで一緒につながってるところ、いいよね。あと窓が素材も一緒に、すごく光が、僕の YouTube を見てくださってる方時々登場するんで見たことあるかもしれないですけど、で、ここに姫ちゃんのとか、姫ちゃんの姫仕様なんでうちのワンコの、部屋と休憩所とベッドとこのソファーもすごいことになってる。すごいね。階段作ってもう結構なお年だからね、段差があとはやっぱりして、ソファーを汚したくないから、なるべく継ぎはぎでそうだね。買いたいね、ソファーのカバンね。で、うちのワンコのトイレ。見せたら汚い。はい、じゃあ見せない。はい、じゃあカット。はい。で、あそこに縦長の光が取り入れれて、これは本当はテレビとかね。そうだね、ここ本当テレビだね。まあ家具付きね、うちね。そうですね。家具大きい家具は。で、うちもテレビ置かない主義なんで、その代わり高速の光のねインターネットを入れて、ネットで情報を取ってっていう感じですね。で、そこに、ギャラリーじゃないけど、僕の好きなダッシュのハンドクラフトで、ちょっと出て案内してもらっていい？このひっちゃん。あ、抱いて。よいしょ。こんな感じで。カフェって海どっち？港？街中までどれぐらいの距離？歩いて行けるね。あ、今日ちょっと曇ってるけど、今日何日？日付8月22日土曜日。指使ってね。いいよいいよ。冷蔵庫。色も全部ぴったり合ってて、グレーっぽくて。
グレーとオフホワイトですよね。でここに、ストックルーム。そうだね、蛇腹になってて。で電子レンジとネスプレッソコーヒーマシン、電源があって、昨日飲んだワインの瓶が開いてて、お水流しシンク。シンクはちょっとちっちゃい。ちょっとちっちゃめかな。ワイドだと最高かな。あとはでオール電化？オール電化です。これも全部電気だ。調べなきゃいけないけど、新しいアパートはガスは基本的にダメ。もうそもそも作っちゃダメなんだ。そう、つけちゃダメ。保険とかが入るの。でこれがダクトで、でもこれが電気なんだけど、インダクションっていう、なんか新しいもので、結構引っ越したばっかりの時に使えない鍋があってショックだった。これに反応しないやつ置いても温まらないんだね。温まらないっていうのがあって、ちょっと急いで行きたかったな。あとオーブンが家にあるのでケーキを焼くようにね。ちょうど今からこのピザおやつ代わりに焼こうと思ってて、これがダクト、煙を吸うのだけど、日本みたいに外へは行ってなくて、ここからこの左右から出てくるっていう。あれもタッシーとかよくあるんですけど、こういうのが多いかな。あとは収納だね。そうだね。でここにも窓があって料理中にね。でこれはもう 10年ものの炊飯器。日本からメイドインジャパン象印の。もう表示がなくなっちゃって。まあでも使えるから。頑張るって感じ。調味料。ちょっとボーデルだ。こんな感じかな。ここでお酒飲みながら料理。そうね。じゃあ冷蔵庫の中は。中？また？YouTube なんでやっぱ突撃感が。さっき突っ込んだんだけど。じゃあ冷凍庫から。はい。こんな感じで。これ保冷剤？保冷剤ね。暑いからね。お弁当持ってくと。そう、これはもうマストにタッシュ一年中暑いから。で、もうハイボール飲むのに氷、お酒作る時の氷とピザの予備と、まあいろいろこうね、ポテトとかね、はい、はい、で、緊急ね、よいしょ、で、よいしょ。冷蔵庫は、はい、皆さんと同じように卵、それからこうね、ソース系、はい、マヨネーズ、おたふくソース。これ何？とんかつソース。はい。で、はい、さっき買った野菜が。これタッシュの野菜？これはタッシュの野菜とかそういうのとか。これ袋は輸入だね。キウイはニュージーランドだね。昨日沸かしたお茶とか。昨日作ったカレー。ケロのカレーがあって、豆腐ね、さっき買ってきた。フォアグラ。アペリティフで飲みましょう。こんな感じですね。ちょっと恥ずかしい。ちょっと恥ずかしいけどお見せしちゃいました。あとはまあ部屋が2つあって、次ベッドルーム。本来2ベッドルームだけども、ここにあったベッドをもう紹介してメインの方に持ってって、僕の最近使ってるメディアルームがあってます。エアコンついて、今着々といろいろ準備してるパソコンだったりカメラ機材だったりヘッドホンマイク、光もよく差すんでね、照明がなくても昼間だったら結構光が入る感じになって、こうバックグラウンドについてたりして、まだ準備中です。こっちの方がちっちゃいんだね、今最後に紹介するところより。そうだね。ここは基本的にヨタさんのグッズとか大好き。OK、じゃあ最後の寝室を紹介してください。多分開けてみんなびっくりすると思うよ。なんで？じゃじゃーん。ベッドが並んでるもん。キングサイズベッドが2つ並んでるのはなぜかというと、さっきの部屋にベッドを置きたくないから、あっちの部屋のベッドをここに置かざるを得なくなって、こういう状態になりました。そ
相当広いですね。並べて寝てます。でなんかここが広いと見た目もワンちゃんスペース。自家製の階段で、基本ワンちゃんのために。そうですね。ここもちょっと目のこれはひみちゃんのおもちゃ。おもちゃ。ここでよく寝てる。おもちゃ、ゆで玉、スティッチ。基本完全に示し昼間光入るね。を。隣のマンションが真正面っていうのがなんだけど、まあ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 。そうね。なんで隠しちゃってるから。このエアコンついて。これが2つベッドルームについてて、まあリビングがなくても全然風が抜けるし、こんな感じだね。ということで、ようこそ。いつか飛行機が飛ぶようになってみんなが確か来れるようになったらね、ぜひお招きしたいと思います。ちょっと示しようだけど、もし差し支えなければぜひお越しください。でその時は綺麗にしてお待ちしておりますということで、初の突撃ドッキリルームツア本当ドッキリだよ。もうびっくりだーよ。ご視聴ありがとうございまる。またねなな。良い週末を。ドッキリを終えて一言。びっくりだよ。聞いてないよ。聞いてない。大丈夫だった。あ疲れて帰ってきたらカメラが回ってて聞いてないよ。聞いてないよだよ。こういうところもさ、リアリティがあっていいかな。かなりね、かなりリアリティがあるよ。かなりだよ。もうめっちゃ人だよ。これ以上の人はないと思う。さあ、私も酒飲もう。あったかくて気持ちいいな。ねえ、テラス気持ちいいね。